三上奈美のベトナム乱歩。三上奈美のベトナム乱歩。というわけで本日はホーチミン一区の144番ボーバン家っていうところにやってきました。ここになんかちょっとおしゃれなドーナツ屋さんがあります。というわけで早速中に入ってみましょう。めっちゃ美味しそうですよ。ソルティッドキャラメルポップコーン、ココ抹茶、ブルーベリーデライト、キーライン。こっちにもある。あ、めっちゃ美味しそう。ベリーいいな。すごい、ドーナツ種類が豊富です。見た目も可愛いし美味しそう。こっちにケーキもありますね。ケーキもなんか可愛らしい。でもやっぱりドーナツかな。ドーナツ選びました。すごいね、ドーナツの上にドーナツ乗ってるよ。ちょっとあれは出来たてっぽくってですね、値段がわからないんですけれど、いくらなんだろうな。3階まで上がってきました。外にもスペースがあります。で、壁がこのテーマカラーの、ね、オレンジと白ベースですごい可愛い感じになってます。というわけでちょっと下の階に戻ろうと思います。こちら2階のフロアですね。あ、なんか個室っぽいのもありますね。可愛い。届きました。かわいい。すごい、なんか頼んだ時知らなかったんですけど、顔なんか注射器刺さってます。この中にチョコレート、これデコれるのか。そしてこちらはチョコレートドーナツオンドーナツと、これがマシュマロコーヒーです。すごい、なんかもうこっから垂れてこないようになってるのがすごい。どんな食感なんだろう。いただきます。まずはちょっとドリンクからいこうかな。刺さってる。甘い。お砂糖がすでに入ってるカフェラテだね。うん、吸うとここがこの山が沈んでくる。もうスプーンも埋まっちゃってる。これ焼き目がねつけてあるから固まってるのかな。あ、すごい、今スプーン使ってこれ食べてみようと思ったら、マシュマロのこの粘り気が、嘘で、手がペタペタする。むずマシュマロ、なんかマシュマロのこの甘みとカフェラテのほんのりほろ苦いのがいい感じですね。いい感じだけどめっちゃ食べづらい。2階席に移動しました。ドーナツを食べようと思います。どっちから行こうかな。あ、でも口の中が甘くて酸っぱくなるより、酸っぱくて甘くなった方がいいから、こっちから食べます。駐車の時間ですよ。どうしよう、一回このまま食べてみようかな、かけないで。これはもう、ね、フォークあるけどさ、フォークで刺して食べないですね。手で食べちゃう。おいしい。すごい生地がふわふわで、なんか高級感あるドーナツっていう感じですね。上のこのラズベリーとかも
すごい甘酸っぱさがちょうどよくてめっちゃ美味しい。ではこの注射器の中、これはチョコなのかな、それともオイベリーソースなのか、かけてみようと思います。あれ思ったより硬い。あ、チョコだ、チョコペン。このダークチョコっぽいのもすごい、このベリーにあってすごい美味しいです。またなんかこのラズベリーの酸味が引き立ってゴンですね。ではお次、こちらのチョコレートのドーナツを食べます。ちょっと食べるの難しそうなんで、一回このチビドーナツを取ります。あ、クリームがついてる。で周りにもお砂糖がついてますね。わかるかな。なんかこれは結構甘さ控えめかも。シンプルな素材の味っていうかね、ほっこりする味がする。ではこの本体を食べたいと思います。なんかちょっとクッキーが乗ってる。このなんかチョコレートがなんか少し硬さがあって、なんかこの下の生地との食感のバランスがすごいいい感じで美味しいです。でチョコも甘すぎず、なんか本当に全体的にちょうどいい味わいな気がしますね。で上にクリームが乗ってるので、そこでまたなんか甘みがプラスされる。なんかおやつとか朝食に本当にめっちゃ嬉しい、お子様も喜びそうな味がします。だから席に着いたら、なんか一つの席につきこの一つおまけのなんかお菓子をくれたので、これもちょっと食べてみようかなと思います。甘い、いい香りがする。焼き菓子、なんかドーナツのあれですか、素材で下で使われてたやつの一部な気がします。この味知ってる。なんだろう、でもすごい美味しい。サクサクして、なんかごまとかナッツが入ってる、バターの匂いがする。なんかドーナツもお菓子も美味しくてすごい幸せなんですけど、飲み物はやっぱコーヒーにするべきだなと思いました。アイストーストコーヒーかなとかいう名前だったんですけど、コーヒーがもう完全に中がお砂糖入りのカフェオレみたいな感じだったので、全て甘みの足し算に今なってます。ラスト一口でいけるだろう。ごちそうさまでした。というわけで本日はドッシュドーナツにやってきました。3階までフロアがあって、コンセントとかもあるので、パソコンで作業してる人とかも多かったです。のんびりするのにもすごい快適な空間なので、仕事とかもしやすいのかなと思います。営業時間は朝の7時から10時までやっているそうです。でドーナツも毎日全種類あるわけではなさそうだったんですけど、まあ、とにかく種類も豊富で、今日食べたやつはどっちもすごく美味しかったので、ぜひ皆様美味しいドーナツ食べたいなと思ったら来てみてください。ちょっとなんかミスタードーナツを思い出すような味でした。というわけで本日も三上奈美のベトナムランポご視聴いただきありがとうございます。よかったらチャンネル登録やグッドボタンよろしくお願いします。それではまた会いましょう。バイバーイ。ドーナツ